こんにちは。コスプレイヤーの逆ヨガだよ。今回はイネアシャに登場するイネアシャが使う鉄彩画を作っていました。ご覧の通り非常に長くて大きくて迫力のある武器になっております。それでは早速みんなで作ってみましょう。材料である COS ボードからパーツを一通り切り出します。COS ボードとはコスプレ造形向けのボード素材です。軽くて柔らかいですが簡単には破れません。曲げても折れません。アニメショップ、東急ハンズ、手芸店、通販などで買えます。型紙を使って切り抜きます。動画の説明欄に COS ボードのネット通販ショップや型紙のリンクを載せています。一通り切り抜きが終わりました。COS ボードはダイソーの EVA スポンジシートなどで代用できます。まずは刃を組み立てます。刃の端をこの後斜めに切るのですが、どの位置から切るのかが分かりやすいように型紙を使って切る位置をマーキングします。マーキングが終わったら斜めに切っていきます。こういった切り出しの際はオルファーの特選黒刃というのを使うととてもやりやすいです。ホームセンターの刃物売り場に売ってます。というより角度がかなり難しくて、多分特選黒刃じゃないとうまくいかないかなと思いますので、特選黒刃必須だと思ってもらった方がいいかもしれないですね。そして何よりある程度慣れが必要なので、切れ端とかでたっぷりと修行してから挑んでください。端まで切ったら反対側も斜めに切ります。こちらは浅い角度なので簡単にできると思います。2枚を同じように加工しました。先ほどと同じ作業をもう一つ大きい刃があるので、それにも行っていきます。まずマーキングをします。そして再び斜めに切っていきます。こちらは非常に幅が広いのでめっちゃくちゃ難しかったです。左手を見てもらうとわかるんですが、刃先を左手の親指で押さえてバランスをとっていってます。これがポイントっちゃポイントですね。こちらも2枚作りました。加工した刃を貼り合わせていきます。このような接着しがたい箇所の接着の場合は瞬間接着剤と合わせてアルテコスプレーという瞬間接着剤硬化スプレーを使っております。これを使うと硬化が非常に早くなり、とても作業がやりやすくなります。ホームセンターの接着剤売り場で売られています。なお、ボンド G17 という接着剤でも楽に接着できます。ボンド G17 はホームセンターにもありますが100均にもあるので手軽に入手ができます。お好みの方法で接着してください。水道のパイプを程よい長さに切ります。動画ではパイプカッターという専用の道具を使ってますが、ノコギリなどでも切れます。パイプもカッターもホームセンターで買えます。型紙に沿うように熱を与えて水道パイプを曲げていきます。ヒートガンという熱風を送る道具で曲げていっています。ライターとかガストーチでも曲げること自体はできるんですけど、今回のこのものは非常に長いので、このヒートガンじゃないとやりづらいんじゃないかなと思います。ヒートガンはホームセンターで売ってます。というわけで曲げ終わりました。曲げた水道パイプを刃の中心に芯として瞬間接着剤で接着していきます。そしてその上にもう一枚の刃を接着していきます。そして刃の端を接着します。瞬間接着剤を多用しますが、すべて100均のを使ってます。100均のを別の容器に詰め替えて使っております。これにて刃の組み立ては完了です。次は柄を作ります。逆ヨガ、他にもいろんな動画がありますので、この動画を見た後にでもぜひいろいろ見ていってくださいね。3枚あるパーツを瞬間接着剤で接着します。園芸用の棒を芯として使います。畑などで使われている棒です。ホームセンターや100均で買えます。ニッパーで程よい長さに切ります。中身は鉄の棒が入っててとても丈夫です。皮はいらないのでカッターで剥いてしまいます。瞬間接着剤で先ほどまで加工した棒を接着します。蓋をするようにもう1枚パーツを接着します。端にパーツを1枚接着します。
薄い COS ボードを細切りにします。それを接着して縁取りします。ハンダゴテの熱で穴を開けます。ハンダゴテはホームセンターや100均で売ってます。煙は吸わないようにしてください。棒部分を刃の水道パイプの中に挿入するのですが、今のままだとスカスカなので COS ボードを貼り付けて厚みを出していきます。挿入のテストを行っておきます。バッチリですね。というわけで苦労した組み立ては完了です。次は塗装だよ。造形ベースを塗ります。造形ベースとはコスプレ造形向けの塗装下地です。これを塗ると塗料ののりが非常に良くなります。COS ボードとセットでよく販売されております。ジェッソなどのアクリル絵の具の下地や水で少し薄めた木工用ボンドで代用することもできます。造形ベースが乾いたら、まずはベースカラーとして全体をラッカースプレーで真っ黒に塗ります。ラッカースプレーはホームセンターで買ったものです。瓶入りの塗料、ミスターカラーというプラモデル用の塗料ですね。そして筆。そして布やティッシュを使います。まず筆に塗料をつけて、その塗料を布やティッシュである程度こそぎ取ってしまいます。かすれたような状態になると思うのですが、その状態で筆を普通に塗るというよりは、こすりつけるような感じで少しずつのせていきます。そうすると少しずつ色がほんのりとのっていきます。この塗り方をドライブラシと呼びます。この塗り方で塗るとベースとなっている色が程よく残って深みのある色合いになります。簡単にできますので、ぜひ皆さんもやってみてね。使っている塗料のミスターカラーはプラモデル用の塗料です。おもちゃ屋さんの模型売り場で売ってます。塗料の種類に特に制限はありません。筆塗りの際にぜひ試してみてください。アクリル絵の具など使う場合でも OK です。柄の端は金色に塗ります。逆用が。動画で説明しきれてないことや型紙データをサイトにまとめてます。これから作る方はサイトもご覧ください。アドレスは動画の説明欄にあります。フェイクファーをカッターで切ります。フェイクファーは手芸店で売っています。グルーガンで刃の根元に接着します。グルーガンとは樹脂のスティックを熱で溶かして打ち出す道具です。ホームセンターや100均で売ってます。布を帯状に切ります。布とかファーのような生地類は僕みたいな田舎住まいのものだとなかなか売ってる店がないので、オンラインショップで買うといいと思います。僕は今回はキャラノという店のを使っています。柄にグルーガンで巻きつけながら接着していきます。柄を刃本体に差し込みます。これにて鉄彩画本体は完成です。全長165センチ、重量は850グラムです。中にパイプや鉄の棒が入っているのでとても丈夫です。風の傷を出しても大丈夫です。鞘を組み立てます。2枚あるパーツを接着していきます。ここは接着しがたいのでアルテゴスプレーを多用してガンガン進めていきます。熱して曲げ癖をつけます。ここではガストーチを使ってますが、ヒートガンでも構いません。お好みの方法でやってみてください。再び端と端をくっつけていきます。アルテゴスプレー大活躍。全体的に丸まってしまっているので、熱を加えて手で押して平らに仕上げます。鞘の両端にパーツを1枚ずつ接着します。本体と同じ手順で塗装します。造形ベースを塗って黒く塗ります。手芸店で買ってきた赤い紐をハサミで切ります。それをグルーガンで接着したら、これにて全ての完成です。ここまで見てくれたみんなありがとう。鞘の全長は80センチ、重量は60グラムです。一通り作るのにかかった制作時間は9時間。材料費は3000円です。質問があればコメントでお気軽にどうぞ。というわけで今回は犬夜叉の鉄彩画を作りました。TOTO祭のようにうまく作れたでしょうか。続編ももうすぐ始まるし楽しみですね。どうでもいいことですが、殺生丸のコスプレをしてた有名な人がいて、殺生丸を見るたびにその人を思い出します。
汎用のヤシャ姫でも殺生丸が出てくるたびにその人のことを思い出すんでしょうか。よろしければチャンネル登録お願いいたします。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。またねー。